今日は、10月13日午前7時です。昨日スーパー台風19号が関東を直撃して、お寺にも甚大な被害を出したと思うんですが、まだ、その全容はもちろん分かっていません。ここは、材木座海岸ですが、こういう状況ですね。あんまり海藻類も打ち上げられてはないですね。でサーフィンやってる人は今日は本当少ないよね。あの辺に2、3人いますよ。満潮が午前4時頃ですからね。今もう満潮から引いてるという感じです。この辺りには少し波が立ってますね。で富士山はこういう具合です。こういう具合にくっきり見えてます。海の様子は大体もう、土砂回りつつありますね。で台風そのものももう、日本、太平洋の方に、福島、宮城の方面からも台風に抜けています。太平洋に抜けています。まだ見た。これ見た見た。こういう状況です。ここは、材木座海岸ですが、ほとんど海藻類も打ち上げられてないですね。もうずっと沖合に、持ってかれたのが海藻は全くありませんし、ゴミもありませんね。ここに若干ね、あれはロープかなんかですね、ロープがありますから、それ以外は何もありません。